体の枝10万円勝負、あ、バクちゃんさん、ワクタさんですね、いつも動画の方ありがとうございます。今回は渡辺瑞香さんへのワントゥーワンメッセージの動画になってますね。いやこれね素晴らしい、私すごく嬉しいですよ。あの渡辺瑞香さんといえばね、私もそうですけども、憧れの翻訳 YouTuber さんとして、私も映画の発信しながらね強く意識する人がこの渡辺瑞香さんだったんですよね。その瑞香さんが私の速稼塾もちょっと意識していただいて、で来ていただいてってこともあって、もう感激感動なわけなんですけども、まあ、涌田さんがね後発でありながらも、もう全然その通りですよ。あの、何て言うんですかね、自分のために、自分のトレーニングのために動画を上げればいいんですよ。自分が楽しむためにね。で受け取った人がね、いろんなことを評価すると思いますけども、例えばね渡辺瑞香さんが涌田さんの動画をねどう思うかって、よく思うに決まってるんですよ。私も同じ気持ちですよ。そういうふうに、あの、励まし合う、応援し合う人とだけ仲良くしていけばいいわけなんですよ、はっきり言ってね。で誰かが言ったことが気に入らないとかね、で、あの、お前はこっちの系列なのか派閥なのかみたいなことをくくるんではなくて、みんな一人一人誰にも属してない自由な人なんですよ。自由な人なんだけども、好き好みができてくるのはこれはしょうがないですよね。で嫌いな人を批判する必要は全くなくって、好きな人をねやっぱりずっと見ていけばいいと思うんですよ。でここで私ね、こう思うんですよ。人っていうのはね、すごく不思議な生き物でしてね、悪い感情とか悪い人をすごく意識して、それを繰り返していって、もっともっと不愉快になるんですよ。で私はね、どっちかっていうと、好きな人とか綺麗なものとか面白いものをずっと追いかけていって、ずっといい気持ちになるんですよ。プラスですね、想像するときに良くなるってことしか考えないんですよね。リスクヘッジはするんですけども、それと他にリスクヘッジはするんですけども、良くなることしか考えないんですよ。で私は人間っていうのはね、それは何が不思議かっていうと、思ったことを実現させる力があると思うんですよね。だから私は、良くなるって思ってそれを実現してきてるだけなんですよね、だから細かいテクニックとか、失礼しました、いろいろあるんですけども、それは本当にちっちゃいことで、どっちかっていうと自分がどっちに向かいたいのか、どう思ってるのかってことをいつもねフィードバックすることだと思います。渡辺瑞香さんと仲良くなりたいなと思ったら仲良くなったみたいなところがあったりね、あの、涌田さん動画すごく良くなってますよって言ったら良くなったりとかね。ほんでここに来るわけですよ。そして今回感動だったのは、渡辺瑞香さんがね、バクちゃんさんの動画を取り上げた。これ私もこれ最強の嬉しいですからね。もうすごい嬉しいですよ。もうね、なんかね、その YouTube をしてる人が YouTube をしてる人同士で励まし合ってる、高め合ってるっていうのはすごいいいじゃないですか。でこれ少数派です、はっきり言って。励まし合ってるのは多数派っていうのは、誰かをけなしてみたりとかね、例えば N 国党の立花さんがなんか頑張ってて足を引っ張ってみたりとか、山本太郎さんがなんか言ったらなんか攻撃してみたりっていうのがアクセスを集めるんですよ。要するに自分が攻撃の指導者にはならなくても、誰か指導者がいたらそれに乗っかりたいから見に行くってことで再生数稼いでるんですよね。でこれはね、なんかね、私がいつも思うのが、再生数を上げるために人を叩くっていうのが、なんか結局金のためにね戦争をしてるのと同じだと思うんですよ。でもそうではないと。平和のために働くことっていまいち受けないんですよ、なぜかね。だからこう、なんか肉食をやめましょうとかね、毛皮を切るのやめましょうって言ったら、なんかこう体っぽくって受けないじゃないですか。でも基本的には生命を守るっていうね、誰もが心に思い描いてることですよね。綺麗事ってなんか受けないんですよね。でも私はこれからも綺麗事で生きていこうかと思うんですけども、やっぱりね、この人類の一部の人が綺麗事を言ってるから、あの、汚れていく社会がちょっとは良くなるんじゃないかなとかね、なんか思ったりしますけども、そんな大それたことはできないですけどね。まあとにかく今回は、あの、そのね、地球の片隅でこんなね人の足を引っ張り合う人が多い中で、人の足を引っ張り合うんじゃなくてね、むしろ両手を引っ張り上げようとしている人だらけな、このバクちゃんさん、渡辺瑞香さん、そして私がそれを見ていて、多くの速稼塾塾生、そして速稼塾に限らないです、本当にそんな括りはなくてもいいんですよ。あの、 YouTube を見てる方が、あ、いいな、励ましてはってるなと、いいエネルギーだな、愛を感じるなと思っていただければ本当に最高だなと思います。今回ね、そのためのこの動画をバクちゃんさんから渡辺瑞香さんに発信したということで、いやー、もう嬉しいですね。これからもね、そういうんだ形で人のいいところを見て、人の良くないところはあんまり気に留めないで多めに見ていきましょうってことなんですよ。では失礼します。